子供プロダクションチャンネルでございます。どうもこんばんは。今回は、オーディオアクセサリーで使われる、拡散するパネルとかの棒の集合体を自作しました。まあ材料は全部ホームセンターで揃いました。4メーターものの手すり用のタモ材、それを50センチ、60センチで、ホームセンターでカットしてもらいまして、で、下のベースも35センチに、ホームセンターでカットしてもらった下のもタモ材です。タモ材の板ですね。それに、ビスで固定しまして、窓枠、今こういう状態なんですが、真ん中だけ今あるんですよね。で、向こう側とこっち側にも、設置したくて今回制作しました。材料の方はホームセンターで全てカットしてもらいましたんで、それを家まで運んで、あとは組み立てるだけでした。製品版を購入するとなると、なかなかの金額しますんでね。こういう風に自作して私はやっています。それではこれからちょっと設置していきたいと思いますんで。はい、こんな感じで並べてみました。多少真ん中にあったやつをサイドに、で、新しいのを真ん中に入れて、入れ替えたりはしてますが、こんな感じです。結構真ん中密ですよね。多分いいと思います。あと作業風景の方もちらっと紹介していきますんで、よろしくお願いします。手すり用のタモ材です。これはホームセンターであらかじめカットしてもらってます。60センチと50センチ。窓の高さに合わせてカットしてもらってます。使用する道具は、ドリル。あと、キリですね。あとビーズです。このタモの手すりの底面にビーズを入れるための穴を入れていきます。はい、続きましてはベースの穴開けやっていきます。あらかじめ印してあります。それでは穴開けていきます。ベースの方にも下穴開けましたんで、実際に取り付けていきたいと思います。ここまで打ってから、これを当てまして、はい、こんな感じです。はい。
完成しました。これを8個作っていきます。ようやく完成しました。こんな感じです。はい、設置し終わりましたが、なぜこのように、拡散する棒をたくさん置いてるかと言いますと、やはり背面がガラスっていうのが音響的に不利なんですよね。で、それを解消するために、拡散の棒を置いてるような感じです。次の動画では実際に音をかけてみて、どのように変化があったか、そう印象だと思うんですが、それをレポートできたらいいなと思っております。それではまた後ほど、さようなら。こんな感じでこっちにも入ってます。下も同様ですね。